ちは、ゴロゴロキッチンのまみこです。私は3週間ちょっとぐらい日本に一時帰国しておりました。で、先日帰りました。おかえりなさい。大馬ですで、こんな感じで今回は荷物を持って帰ってきました。まあちょっと今回は少なめですねあれ少なめじゃない？今回はっていうのにまず異論があるよ。俺は今回もね今回も少ない違う今回も大量に買ってきました。今回はちょっと少なめだなっていうのが私のすごい感想として今言ってたんだけど。そうだね、そうかもしれない今回はすごいたくさんのいただき物をしてしまったので、これはなんか新しく買ってるとまずいのではって、なんでトラちゃん通ってくるはい、じゃあよろしくお願いします。紹介あれもうそうだからとりあえず紹介します。はい、お願いします。なんだろうこのグダグダな感じははい、じゃあまず今回の一番の目玉商品はこちら、はい、私的目玉はこちらです。これは何ですか？精米機これは精米機2合分の精米機、スモールハンディサイズですずっと前からこの精米機が欲しくてずっと探していたのですが、海外仕様のものが売ってないのね。国内で使えるものしかなくて、日本は100ワット100ボルト100ボルト、フランスは220ボルトなのね、だからちょっと使えないし無理だなと思ったんだけど、これをこう変圧器を使っている人を発見して、それなら私もいいんじゃないと思ってですね、この変圧器をすっごい重いね、変圧器ってこっちよりずっと重いもん、こっちの方が、を買って、これとこれで使えばよいしょ、精米したての美味しいお米が食べられるということですね。つーさんに最初行った時ははぁって言われたけどでも友達に話したら、私学生の頃から使ってるよそんなの当たり前じゃん、そうみんななんで使わないのかなっていうぐらい不思議って言ってたから、すごい美味しくなるし、でこれは別に玄米だけじゃなくてリフレッシュと無洗米っていうのもあって、普通に買った白米がちょっとほら日にち経っちゃったやつとかはこのリフレッシュをすると表面だけお米をこう磨いてくれるから精米したてになるし、無洗米にすればだから洗わなくていいでしょ、研がなくていいからお水を使わなくて済むでしょ、あまりという感じでとても良いですね。で2合分だからうちちょうどいいじゃない、ちょっとしか作んないからさ、ということでこれが精米機でした。つまりじゃあこれを使うと普通にフランスで売ってるようなお米とか、アメリカとかフランスとか住んで売ってるお米も美味しくなるってこと？そう別に玄米じゃなくても買ってきたお米を表面を磨いてくれるから、割とこう精米したてみたいになるわけね。ね、トラコさんトラよく分かってないけどね、はい、っていう感じでなかなか重かったけど頑張って持って帰りました。で大きいシリーズでは次これこれはガーゼケットです。ガーゼの毛布っていうかガーゼケットで、フランスも最近ガーゼっていう素材が出てくるようになっておーって思ったんだけれど、やっぱちょっと日本のガーゼとはレベルが全然違ってですね、こうそもそもお布団っていうよりはちょっとこう膝掛けみたいに使うようなやつとかがばっかりだから、ちゃんと毎日使って耐久性のあるやつがずっと欲しくて、でこれはなんかパシーマ、見して、はい、これパシーマっていうのがねすごいいいよって。パジャマみたいな、これはね脱脂綿とガーゼで作る究極の寝具なんだって。これをすごいねブロガーさんがねおすすめしててね、いいなと思って。吸湿性もあるから夏はこれ1枚でさらっと寝れるし、冬はこうあったかくてさらっとしてる、とにかくさらっとしてるっていうので、私の大好きなガーゼを買ってきました。よかったということですね。あとこんなものもございますよ。こちらはつーさんのお母さんからいただいた花岡弘さんというガラス作家さんの作品で、一輪挿しですね。綺麗、これね下がほらブルーなので、上はほら透明なの。
色の感じも綺麗でしょ、素敵ね。でこれを例えばこうお花とこうやってほらアイビーとか垂らしたりとかしても素敵なんじゃないっていうお話だった。ちょっと風鈴っぽいね。風鈴とかね、なんかこう丸くてそうじゃないけどちょっとその丸い感じがなんか涼やかでいいよね、高さがあんまないからテーブルとかにこうちょっとデコレーションしてもいいかもね。はい、いつもありがとうございます。素敵なものを、で次はですねこれは漆器です。綺麗ね、これはねメンバチをずっと欲しくて、でもこの大きさの陶器時期はなかなかちょうどいい素敵なのが見つからなくて、でその話をしたら友達が「でも漆器っていう手もあるよ、木だと軽いしね」って言われて、確かにと思って、で松本に行った時に漆器専門店があって、でそこでこれを見つけて、すごくサイズもちょうどいいし、とにかく木だから軽くて良い、で漆も綺麗に、当然ながら職人さんの技なのですごい綺麗で、お店の人曰くこの大きさの木を作るのはもう結構難しいんだって、大きい木がないから、だからもう次はこの値段では買えませんよって言われてなぬってなって、でこの黒もね素敵なんだけど、この赤は特にこの赤の色のものがもうないみたいな話だったから、友達は黒2つっていう手もあるよって言ってたんだけど、お店の人は夫婦なら色が違う方がって言われてですよねみたいな感じで、だから別にツーさんが赤でもいいのよ。あ、そうなんだ。どっちも綺麗でしょ、そうすごい使いやすいと思う。そしてね漆だから、だんだんもし剥げてきたらまたお店に持っていくなり郵送すれば塗り直しもしてくれる。すごいね、そこまで対応してくれるってね。だからやっぱ木の器は一生もんだからさ、大事に使っていこうかなって感じで、素敵なのでした。はい、それでですね、同じ器つながりで言うとですね、こんなんも買いましたね。じゃじゃーん。素敵ななんか入れ物だね。これは九谷焼でございます。これはね熊本のね水前寺に行ったら、その横にアンティークショップがあって、お抹茶碗と書いてあります。でそこにもう当然ながらふらふらと入ったらこれを見つけてしまったんですね。でこれはお抹茶碗です。こんな感じ。おー、素敵。素敵でしょ。すごい素敵。なんか値段がこれだけついてなかったから、これおいくらですかって言ったら6000円だねって言われて、6000円しかしないのそれで。だからそうですかって言ったら5000円でいいよって言われて嘘。5000円で九谷焼。素敵ね。すごい素敵でしょ。なんかお抹茶碗としては当然素敵なんだけど、別になんか他にも使えるなと思って、でうちお抹茶碗がないからさ、いいかなと思って素敵な感じで。はい。で同じく熊本ではですね、この辺の器も買いました。これは工芸菊池さんで、友達に勧められたお店なんだけに行ったらすごい素敵で、いろいろ欲しくなっていろいろ買ってしまいました。これはツーさんへのプレゼントとして買ったマグカップ。ありがとう。ツーさんはそんなに喜んでいる様子がありません。なんでそんなことでめちゃくちゃ喜んでたじゃん俺普通に。そうありがとうって言ってた。いやそれ以上どうしろとそれ以上どうしろと。でもなんかほらちょうどいい大きさでかわいい。かわいいでしょ。なんか山とかでそれるのみたいな感じ。山？山小屋。山小屋、暖炉。そもそも山小屋がどこにあるのかなって話。とはじゃあちょっと入んないでよ。じゃ入っちゃダメよ。入っちゃダメ。でこの色の塗りの感じも素敵でしょ。これをツーさんのお土産に買ったのと、それからこれはご飯茶碗をツーさんと私に買いました。素敵。これツーさん大きいからね。これ私ほら見てサイズ全然違うでしょ。あ、本当だ。1.5 倍ぐらいでもすごいね、やっぱりね、お値段お安くて、1800円とかだったの。熊本価格だからびっくりしちゃうよね、みんなね。そうなの。いやでも日本でも1800円安いから、友達も安いって言ってたし、やっぱ熊本のその民芸のお店だから工芸か、すごい良心的なお値段にしているんだと思うんだけど、でこれを買って、でそれからよいしょ、これも買いました。これそばチョコみたいなやつ。
で買ったっていうかこれもらったのもはやそうなの？そうなんかここにカマ傷っていうのかなこう入ってて、別に私はこれは別にどうでもいいけど、これはもともと入ったんですかってただ聞きたかっただけなんだけど、聞いたら「ああ本当だカマ傷ね、もうこれは差し上げるわ」みたいなで「いい」みたいになって、本当になんかいただいちゃったみたいなねっていうやつなんですね。良心的すぎて怖い。そうでそれでそこのお店でもうなんか全部欲しいけれどどうしようどうしようって言って、これ以上買ってはいかんと思ったところにババーンとこのまみちゃん買ったやつね。そうこれはなんかお店の奥の天井から吊り下がってて「あれは売り物ですか?」って言ったら「ああ」とか言って「これは多分インドネシアのアタかなんかだね」とか言ってて。でもどっから来たか分かんないし、もともといくらかも分からないとか言っててでこの買い付けした人がねとか連絡がつかないのよだからまあ、5,000円でいいわとか言って5,000円ででもちょうどいいサイズ感でしょ私に。で可愛くてなんか中に布とかつけてもいいかなと思ってて、すごい作りもこうしっかりしてる。友達はすぐ匂いから別に全然臭くないしそうすごく気に入ってこれも買ってきたんだけど、一体どうやって持って帰るんだろうこれって思ったけど、なんとかスーツケースに入りました。はいまあそのあたりが工芸品。間違った嘘もうこれもだった、これかわいいアンティークのコースターみたいな茶卓。ちっちゃいね。そうなの。これもね、これは何ですか？茶卓がねとか言って、これはどこのものですか？とか、わからないね。もう創業の頃からあるって言われて、売れ残りすぎじゃないそれ。そうでもすごい綺麗なしっかりした作りで。可愛いね小細工が効いてて、でこれは1枚5,000円だった。これそれなりのお値段だけど。1枚5,000円？へえ、それは高いね結構。そうでも綺麗な、ちょっと響いとか言ってるけどかなり古いものと思われる。それじゃ3枚で1万5,000円ってこと？へえ、結構それはびっくりあれだね。意外と。でもじゃあやっぱそれなりに価値があるもんね。そうみたい。そうなの。それでとにかくこうもうねすごいいいお店だったからね、このお店に続いてほしい。この創業からのものを私が買い取るっていう気になったんですね。創業いつなんだろうね。結構昔よ。だってもうおじいちゃまとおばあちゃまな感じで、おばあちゃまがクレジットカード使えるって言ったんだけど、使い方が分からなくて結局私がこうやってビビビってやって「29,000円ですけどいいですか?」とか言ってビッとか言って私が通信とか全部やったぐらいだからそんな感じのお店なの。そうでもすごい素敵で素敵なものがいっぱいあった。で熊本の次には今度松本と山梨にも行き、松本に行った時はこの私たちの大好きな鶴屋さんに行きました。で鶴屋さんではやっぱりいろいろ買ったんですが、このドライフルーツね、みんなの大好きな柔らかドライフルーツをいろいろ買ったでしょ。ほらこんな、もうこれは絶対美味しいから買え、これもうまいあれもうまいって言われて、なんかよくもう買い占める勢いで買ったんですけど、これは梅、柚子、プラム、ほんと美味しいね、だからすぐなくなっちゃうんですけどね。でこの同じ鶴屋さんでは例えば通さんの牛乳かりんとうとかね、そうじゃない牛乳かりんとうでしょ、とか、この信州のきのこのお味噌汁とか、もういっぱいあるのよ。このすりごまお特用サイズとか、点々としてますが切り干し大根だったり昆布いろいろとか、おぼろ昆布にとろろ昆布、塩昆布昆布全部ねそうとか、あとはこのよいしょくるみだれ、やはり信州といえばくるみだれ。そうなの？なんかそうらしいよ。くるみよく食べるらしいよ、とかね、いろいろ買いましたですね。そういうものを買いつつ、同じく今私がちょっとハマっている酒粕。ハマってるの？ハマってるのこっそりと。でもつーさんほら酒粕
ダメじゃん、お酒入ってるから、うん、だから私は一人でこっそりと飲むでも酒粕美味しいからさ、ツーさんには甘酒を作り、私は酒粕の甘漬けみたいなの飲んだりしてるわけ。なるほど。でこれは道行くところのお漬物の屋さんで買った。なるほど。城下町松本で同じ場所でなんかこういう私の好きなこの野沢菜のお漬物も買ったりとかね、うん、あとなんかそうあとこの米麹とかも買いましたね。これはツーさんがほら甘酒っていうからさ甘酒の甘酒大好きっ子っぽいねだってそうじゃん、大好きそうじゃん、甘酒って言ってるじゃんね、うん、とかね。あとなんかね、松本では素敵なうなぎ屋さんに行ったんですが、その素敵なうなぎ屋さんは手広くやってて、今度お餅屋さんも始めたでそれでこの素敵なお餅を買いました。これ玄米のお餅なの。焼けてみますとですね、なんかパンみたいな、ほらお餅なのにパンみたいでしょ。面白くない？それお餅なんだ。お餅なの。そう、昔のお餅って感じじゃない？昔こんなのだったっけ？そうだよ。ツーさんの頃にはなかったかもしれないです。でね、これ食べたけどすごい美味しかったな。でもね、高いのすごく。おいくら？これで1800円もする。だからもう美味しくなかったら許さないよねって友達とか言ってた。そうっていうお餅なんだけど、なんか素敵なんだからお店だったからつい買っちゃったわけで、やっぱりなんかそういう感じでお餅をもっと食べたくなる。これもね、これは山梨で買ったんだけど、これはほらお餅を薄くしてあるから揚げるとあられになる。あられってもともとあれお餅なの？せやで。知らなかった。それがまず知らなかった。あれお餅なの？そうだよ。なんかさ、お砂糖かなんかと思ってさ。はい。あられ、そうか、あれか、違う、俺が考えたあれじゃないわ。違うやつだ。ごめん、間違った。はい。何だと思った？なんかあんじゃん、なんか甘い砂糖の塊みたいなやつ。ザラメみたいな。そう、ザラメみたいなやつのことかな。あられね。そう、うん、こう手作りあられが作れる。そういうなんだっけ、揚げ餅みたいに好きだから私、これはいいなと思って買いました。で同じくとにかくこう旅先でせっせと買いすぎてしまった結果、いろんなほら鶴屋の4種類のきのこ炊き込みご飯とかね、あといつも買っちゃうこの五穀米とかね、そういうのを買って、よいしょ、ほらこちらは栗ペーストです。栗ペースト？これは純栗ペースト。純栗じゃないよ。純粋な栗のペーストってことね。栗とお砂糖しか入ってない。すごいでしょ。あんま持たなそうだね、じゃあ。でもほらペーストで缶詰になってるから、開封後はもちろん早いかもしれないけど、瓶詰めだから別にそんなすぐじゃないよ。いつまで？2025年の4月まで。すごいね。だって瓶詰めだもん。でこれは長野県で作られているわけですね。栗好きとしてはこうつい買ってしまって、また重いなと思いながら瓶だしと思いつつで、よいしょ、同じこれも山梨くるみカレンっていうお菓子です。くるみカレン？そう、知らないでしょ。知らない。でもさ、くるみっこっていうさお菓子が今すごい大人気なわけ、日本では超並んだりするの。でもね、ほとんど似ているわけ、これと。だから友達がくるみカレンとくるみっこのね味の違いの検証とかやってたわけ。YouTube の企画じゃん。それ自分たちで一人勝手にやったんだけど、こっちの方がクリームとあとレモンの感じもあるんだって。で美味しいんだって。だけど確かにくるみっこの方が全然おしゃれなのよ、パッケージとか。だからくるみカレーに頑張ってほしいねってことで、今回うちはくるみカレー推しです。っていう。ほらでも全国お菓子大会博覧会金賞受賞だよ。すっごいカロリーは高そうだけど美味しそう。スーさんは絶対好き。好きそうだね。でしょ。もう1日1個までね。はい。で同じくよいしょ、長野ではお味噌も買いました。お味噌今作ってるけどまだね出来上がってないので、美味しいお味噌をこの際買ってこようと思って。でこれはね、道の駅みたいなとこで買った発芽玄米味噌。すごいいい香りで、これを入れてた袋がプハーってお味噌の匂いするぐらいすごいいい香りなの。これはおばちゃんたちが手作りしてるみたいで、おばちゃんが売ってたの。
でこっちは友達がおすすめだった麦味噌。麦味噌？うん、無添加麦味噌。大豆じゃないんだ。そう、もう完全に大麦がベースで、あとは大豆と食塩なんだけど、これはね甘みがあって美味しかったの。なんか友達が麦味噌がおすすめって言うから、じゃあっつってナミ君の友達は詳しいよね、ほんとね。うん、食にうるさい人しかいないからそうっていう感じですかね。はい。であとはですね、ほんとたくさんのいただき物をしてしまいまして、はい、例えばですね、よいしょ、このラーメン。あ、それすごい気になった。すごい気に、もうずっと気になってたこれ。これ山形赤湯辛味噌ラーメン。これは友達にもらったんだけど、上海料理を食べに行った時に、上海絡みでなんでこれ龍上海っていう店の名前だからなのかなくれたんだけど、美味しそうでしょ。ツーさんが食べるといいんじゃないって思って、はい、これ持って帰って、それはだからわざわざ見せようと思ってこの箱は捨てずにちゃんと持って帰ってきたわけね。ありがとう。はい。であとこの辺のなんか昆布とかもね、塩昆布の詰め合わせとかもねこういただいたりして、これは NHK 文化センターで講演をした時にこちらをいただいたり、とこれ素敵なこんな小松昆布佃煮、素敵な入れ物に入れていただいて、入れ物が素敵ね。なんか金のその素敵な、とかいただいたりとか、よいしょ、この辺のお米とかね。やっぱ米好きだってことが伝わってるんだね。もうバレバレなんですよとかいただいたりしたり、そうね、ご飯のお供みたいなものがいただいてるかもしれないわね。日本で食べちゃったものとかもあるけれど、まあそれ以外もなんかね、こんな不思議、いろんな瓶詰めもいっぱいいただいたですね。この天然のもろみとか、これは焼きエビ焦がし醤油とか、美味しそうなやつだね。そうとか、あとこの純胡椒とか。純胡椒。これは緑の胡椒を収穫時の房のまま塩水に漬け込んでいるんだって。なるほど。削るんじゃなくてそのまま入れたりするってことなのかな。だからどう食べるんだろうね。でもピリッとして美味しいだろうから。やっぱり視聴者さんもグルメだからいろんなこと知ってるんだね。そうだね。そうだね。これはうちのお母さんからもらったXOジャン。でも XOジャンって美味しいからさ、ご飯に乗っけて食べてもいいしさ、大好きなのよね。いまいちXOジャンってどういう味なのかいまいち頭に。美味しいよ、すごく。なんかエビとかホタテとか、中華ハムとかいろんな美味しいものが入ったエキスで、これだけで食べても美味しい。じゃあ食べてみよう。とかね。あと他にもいろいろこんなものもいただきましたね。鶏ソース。これは中濃ソースだけど、すごい悪いもの何も入ってない。砂糖、国内製造、野菜は玉ねぎ、トマト、人参、にんにく、セロリ、あとはお酢と食塩、レモン果汁、昆布、かつおとかって、変なもの1個も入っていない中濃ソースですとかもね、みんな食いしん坊だからさ。そうね。鯛めしもいただいたり。美味しそう。これもそのお米と一緒にお米屋さんのやついただきましたね。でしょ。他にもきのこご飯、旬だから。でもつーさんあんまり好きじゃないんでしょ。そうね、たけのこご飯ってあんまりそんなにあれだけど、でも年取ったら味覚変わったりするから今になったら美味しいのかななんかそういうもんじゃない。結構美味しいよ、たけのこご飯は。とても。であとなんか謎のこのね、沖縄おから味噌。これはなんかおからのお味噌で、これにお野菜漬け込んだりできるらしい。島豆腐なんだって。いつも変なものしかくれない友達が珍しくちゃんとしたものをくれるから、こんなのもらったの初めてだなって言ったら、自分用に本当は買ったからって言われたなんだそれみたいなあとはこれは幼なじみにもらいましたね、昆布だし。昆布だし、また昆布なのそうなんかこのお出汁すごい美味しいんだって。いろんな麺とかに作るのにいいんじゃないっていうやつをもらいましたね。あとはこの辺のすごいね、本当みんないろんなところから津々浦々美味しいものを。そうなんです本当にね。これは茅野屋の乳麺。茅野屋乳麺も前からあるのかな。
茅乃舎といえばだしのイメージがあるけどんどんもうすごい手広くやってるから、そうねでも美味しそうじゃないこれ、一応インスタント麺だからすぐ食べれるけど普通のインスタントよりは手がかかってる感じな気がしている。そうね、そこを思わせるとこは茅乃舎ブランド、ね、そうこれはねもちろん一緒にだしもいただいたりとかして本当にいろいろいただいております。すいません。でそういえばこれはいただき物じゃないんだけど、この栗好きっていうのを熊本で買ったの。もうこれをね友達にあげたら栗好きの、まさに私のことって言って毎日めっちゃ美味しいめっちゃ美味しいってマグマグ食べてたからすごいこれ美味しいの。なんかね試食させてもらったら「あ本当だ」とか言って栗きんとんみたいな。でなんかその熊本の人曰く熊本は結構栗にも力を入れている。ああ熊本すごいね。そうなの。何でも美味しいからね。何でも美味しいね。そうでこれを買ったのね。これすごい買ってよかったなと思って。6個しか入ってないからツーさん食べきらないでね。まあこんな感じでね本当に今回はたくさんいろんないただき物をしてしまいましたね。いやすごいね。なんかこんなにいろんな美味しいものがあるということを逆にそうなの。なんかいただいて初めて知っているものがいっぱいあるからね。こうやってねすごいよね本当にね。あと自分用としては服を買いましたね。だから、でこれがユニクロのエアリズムの T シャツ。これはねこのドルマンスリーブスになっていて前から気に入っててでも全然新しい新色が出ないなと思ってたら日本で見つけてこれはいいと。でオンラインでしかこの XS サイズがないからそうなんだ。そうなの。もうはっきりともっといっぱい買ってくればよかったなってちょっと失敗したなっていうぐらい。おいくらですか？これね1500円。安いそうすごいいいの。エアリズムだからシワもあんまならないしでかつすぐ乾くでしょ。で色も結構今回は素敵なブルーだったり素敵。グレーとかもあったし、そしてこのスカートも買いましてですね、これはマルティニークで買いました。こういうなんかこうシャカシャカとしたこう素材が好きみたい。すぐ乾いてシャカシャカしてシワが目立たないっていうものが好きで、これはねトップスもお揃いであるの。だからこれを上下できればこんな感じでセットアップにもなります。すごい可愛いそれ。すごい可愛い。いいでしょう。似合ってる。これね帰る前日に見つけました。へえ、おいくらそれ？これはね上下で51,000円。ああ、でも全然。でも上下だから。上下だから全然。でこれはこれでジャケットとして着れるし、これはこれで着れるから、なかなか悪くないなと。すごい素敵。っていうのを買いましたですね。はい。あとは同じくシャカシャカつながりではこのエストネーションのジャケットも買いました。エストネーションね着やすいよね。そうなの。これは日本にいた間ずっと着ていました。こんな感じ。あ、可愛い。それとも合うね全然。あ、でもそれちょっと色が違いすぎるか、下上下だと。でもなんか今年はこういうここから切り返してふにゃふにゃってなってるのが流行りのデザインっぽかったよ。あ、そうなんだ。もうこんな。あ、後ろも可愛いね。すごい軽いし、くしゃくしゃっと丸めてポイって入れられるからバッグに。だから夏の防寒にも持ち歩きがしやすくていいなっていう。軽いですね。であとはワンピースも買いました。よいしょ。これ私には珍しい黒紺ネイビーこんな感じなんだけど。着てきてみた。着てくるの？じゃあ着ます。おお、素敵素敵。ババーン。ああ、いい感じいい感じ。ここが可愛い感じで。そうね。大人らしいスタイルで、たまには素敵よ。はい、はい、という感じですかね。はい、ありがとうございます。はい、という感じでですね、日本から持って帰ってきたものを今回はご紹介しました。何か気になったものはありましたでしょうか？気になるものばっかりだったけどね。いろいろたくさん食べていこうと思います。はい、じゃあまた次回まで。ごきげんよう。ごきげんよう。さようなら。さようなら。